どっちの夏スラックスが涼しいの？シャリテック強連式イージーパンツワークマンですね。無印良品風を通すテーパードパンツ、徹底比較してみました。両者の比較をしていきましょう。ワークマンの方はお尻の方のポケットにボタンがついている。無印良品の方はついてない感じになります。はい、あと腰回り、両方とも紐で縛るタイプなんですが、こちらはステッチが真ん中になくて、無印良品は真ん中にステッチがあるタイプになります。はい、ポケットのですね、素材にもちょっと違いがありまして、ワークマンの方はメッシュ構造のポケットですね。無印良品はメッシュじゃないタイプのポケットになります。はい、あと前面、前の部分にね違いがあって、ワークマンの方はですね、こういう感じでファスナーがついてるんですけど、無印良品の方はやっぱりレディースなのでファスナーがついてない感じになります。はい、あとちょっと細かいシルエットですね、ほとんど似てるんですけど、ちょっと渡りの感じがねちょっと違うので、私はこちらワークマンの方は M サイズ、こちらレディースなんですけど、無印良品の方は L サイズを着用しています。はい、続いてサイズ展開の比較です。ワークマンの方は M、L、LL、3L の4サイズ展開です。無印良品は XS、S、M、L、XL、XXL の6サイズ展開になります。カラー展開の比較です。ワークマンの方は5色展開で、おすすめはこちらのマスタードカラーになります。はい、無印良品のカラー展開も同じく5色展開なんですけど、こちらのグレーとですね、カーキグリーン、非常にいい色合いでおすすめです。では素材の比較をしていきたいと思います。ワークマンの方は強連式ポリエステルといって、吸湿速乾性に優れています。はい、対して無印良品の方は再生ポリエステル 100% を使用しています。非常にね、サスティナブルですね。商品のタイトルがちょっと風を通すってあるので、ちょっとこの、涼しさに期待したいと思います。はい、非常にね透け感がある両方ともねポリエステル地なんですけども、やっぱりこう無印良品さんの方ね、値段が倍ぐらいするんですが、やっぱりね、こう生地のね肌触りが全然違うんですよね。ちょっとワークマンのちょっとザラザラしてる感じします。なのでこれは男性の方がわざわざレディースモデルを買う価値はありますね。はい、実際扇風機に打たれてですね、通気性テストをしてみました。こちらシャリテック、無印良品ですね、両方比較してみたんですけど、通気性はですねそんなに変わりませんでした。なのでお好みの色がある方で選ばれるといいかなと思うんですけども、シャリテック非常に人気でですね、黒とかの結構落ち着いたカラーリングが非常に入手困難です。対してこちらの無印良品はですね、割とバリエーションが豊富なので、こちらを買われてもいいかと思います。特にこのグレーカラーとカーキグリーンは抜群に色がいいです。おすすめです。はい、快適なですね夏パンツの選択肢にこのスラックスっていうのも加えてみてはいかがでしょうか。はい、こちらの動画参考になりましたらチャンネル登録お願いします。